おかしな。ルフィに会いに行こう。もうあいつは立派な海賊だ。あれすげえな。本当にすげえ。おい、待て上陸は。俺にはウソップに会う心の準備が。なあ、まだキッドのガキもいるだろう。あいつこの前うちに喧嘩を売ってきたじゃねえか。なんだすんだよ。どうするかは俺らが決めるさ。